さんの件数を超えたという。なぜ今年はスズメバチが大量発生しているのか。スズメバチ研究の第一人者、玉川大学の小野正人教授はこう指摘します。
の制止を振り切って外に出たということです。この際捜査員1人が追跡しましたが、携帯電話を持っていなかったため他の捜査員に応援を求めることができなかったとしています。さらに日本自身がこの先 PKO に持って